はい、じゃあ今日もちょっと動画をやっていきたいと思います。まずカイホリがプラットフォームを見たっていうことで、いやプラットフォーム実はですね、ちょっと僕も見たかったんですよね、あの映画。そう、なんか一回ね、横浜かなんかにある映画館、それもなんかちょっとよくあんま聞いたことないようなマイナーな映画館だった気がするんだけど、そこ行ったらなんかいついつ上映開始みたいなので、まだそのカミングスーンのところにそのプラットフォームがのチラシがあって、ですげえ面白そうだなと思ったんだけど、なんかその映画の俺らが見た映画がまたそのフランス映画でなんか別にあったんだけど、その映画の前にその宣伝みたいなのあるじゃん、であれで見たら結構怖い感じですよね。それ結構なんか なんて言うんだろう、グロいっていうか、ちょっとえぐい感じの世界観で、その設定っていうかね、こう格差社会みたいな感じの、ああいうプロットっていうか、あれは面白いかなと思ったんですけど、ちょっとその表現っていうか絵面が単純にちょっときつそうで、僕基本あんま血とかが無理なんですよね。リアルな血とかが、コードブルーがちょっとダメだったぐらいなんで、あんまりその苦手で、だからね、あれがいけるかどうかっていうね。そう、あとその大きい音もちょっと苦手なんで、びっくりする系なのかなとかいう、そのいろいろ危惧してしまって結局見てないんですけど、本当はめちゃくちゃ見たいんですよね、あれ。なんか評価ね、カイホリ言ってたみたいにフィルマークス見たらすごい高かったし、フィルマークスやね、俺が見たのはその、なんだっけ、IB なんとかみたいなやつ見たけど、すごい高かったし、7.7 の後半か8ぐらいそうでしたし、すごいいい映画なんだなと思いました。あの手のスリラー系っていうか、あれであんだけ高い点数取れながらちゃんとしてんだろうなと思いましたけど、ちょっとまだ映画館のあのでかい音であれを見せられるっていうのが怖いんで、まだ見れずにいますね。まあちょっとゆくゆくはっていうか、まあもしかしたらあれですね、DVD になってからになっちゃうかもしれないですね、はい。で、タイガがそのなんかタトゥーと入れ墨をほったらかし温泉に行った時になんかいろいろ考えさせられたっていうことでね、そのありますよね、タトゥーと入れ墨の多分ファッションでやってるかそうじゃないかっていうのが結構大きいと思うんだけど、だから日本の場合はほんと入れ墨っていうのが結構多いと思うんだよね。そのタイガーが言ってた、タイガーのそうほったらかし温泉にいた人たちとかっていうのは多分入れ墨っていう、こう、なんて言うんだろうな、その意味がすごい込められてたりとか、だから入れ墨っていう言葉の方がニュアンス的には近い気がするんだけど、まあ、最近はそのね、ファッションで単純にやるタトゥーも、まあ、外人さんが増えてきたからですかね、増えてるんで、そのまあ見極めっていうか大事ですよね。なんかその墨入ってる人イコール怖い人っていうわけじゃないじゃないですか。なんなら知り合いも入れてる人たくさんいるし、でもみんな優しいし、だからそこの見極め方がねちょっと難しいんですよね。かといって怖い人は怖いからね。そう、だからまあちょっとね、僕も実はタトゥーが興味あるんですけど、まあ、この今後日本で住む、日本で生きていくとして、今タトゥーを入れちゃうと制限が多いかなっていう気がするんで、制限とその人の目がちょっと気になっちゃう気がするんで、僕はまだ様子を見たいですね、まあ見えないところとかだったら全然いいと思うんですけどね、その太ももの裏とかさ、もう見えなければ全然問題ないと思うんですけど、ちょっとまあ見えるところにあるのはまだ時期尚早
かなみたいなね、やってる人見るとかっこいいなと思うんですけどね。はい、じゃあまあそんな感じで、まあ、感想ちょっと長くなっちゃったんですけど、ですね、僕の話で言いますと、もともとっていうかお笑いサークルじゃないですか。で、今度ね、3月の21日かなんかに 日曜なんですけど、そのお笑いのライブが、またそれが引退ライブみたいな、卒業ライブっていうのが、まあ、決まりまして、本当はね、出るつもりなかったんだけど、その友達、サークルの友達は まあ最後だったら出ないみたいな感じで、1年半年ぶりかな、1年半ぶりにその、ライブに出ることが決まって、今頑張ってその1ヶ月後のライブに向けてネタを書いてますね。そう、毎日絵を描きながらネタを書くっていう、まあなかなか、まあ、余裕なんですけど、余裕というか全然大丈夫なんですけど、なんかやることが2個に増えるとちょっと忙しい感満載になりますね。ね、別にどっちもやらなくていいことなんだけど、まあ、やると決めちゃったからね。まあ、忙しぶってますよ。まあ、でも、そうね、ずっと別にネタ書いてるわけじゃないし、ずっと絵描いてるわけでもないんで、全然みんなで遊びたいですね。あ、なんならあれやります？僕、スイッチあるんで、みんなでどっか行って桃鉄とかやります。それ面白そうじゃないですか。だからとりあえずみんなで会いたいですね。明日どうなんですか、月曜は。なんかタイガがそろそろポイントがなくなっちゃうとか言ってたけど、まあ今週中にでも会いますかね。また連絡します。